生徒の呼び出しです。須賀川さん、ネモさん、ペパーさん、ボタンさん、クラブル先生がお呼びです。校長室まで来てください。繰り返します。校長室まで来てください。不思議だね。っていうか校長室に普通呼び出されないだろうって。相当なことしない限りは校長室じゃなくてね、生徒指導室みたいなとこは行くのは当たり前だと思いますけど、今日やっていく内容はですね、別にこれ校長室行くわけじゃなくて、今日やるのはちょっと悔いのね、残りをやっていこうかなと思います。今日ね、紫色を進めようと思いますので、よろしくお願いいたします。じゃあ、まずは学校を出ましょう。さあ、ということで到着しました。前回がね、オレンジ色の杭なんですが、今回はこちら、紫色の杭と。場所的には、これどこかというと、わかりますかね？プラトタウンあって、パルデアの、家というか、あれがあります。学校がありまして、この辺ですね。の、丸い、滝の、ちょうど川の入り口のところ、スタートですね。ここがまず一つ。先に、こっち、これくらい集めて、で、これを抜きます。同じような作業をあと7回やっていきます。これカウントね、忘れないようにしないとやばいよ。よし、じゃあ2つ目いきます。さあ、続きまして2つ目は、こちらですね。先ほどの滝の場所から、こっちに移動してきまして、この場所ですね、にございます。で、じゃあ残り6個ですね。さあ、お次はですね、こちら、木箱がいるところ。これちょうどね、この砂漠の位置、学校がここにあって、このなんかぐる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 してる、よくわかんないところにございます。じゃあ、抜きます。これくれを1個抜いて、こちらですね、こちらを抜きます。じゃあ、残り5つです。よし。ということで、これ、次、ここの場所ですね。わかるかな？学校があって、東門を出ると、ここに着きます。ここにもこれいるの？まあいいや。抜きます。残りこれで4本ですね。半分を。続いては、こちら。あそこに今学校が見えてると思うんですけれども、学校のね、ちょうど多分冒険の時に気になったと思います。ここですね。にございます。残り3つ。探していきましょう。さあ、危ないところに到着しましたね。こちらはどこかというと、ちょうどね、痛い。ちょっと待って、座り方が悪かった。ちょうど、これ砂漠というか、よくわかんない、なんか、ね、オーストラリアみたいな地形してるところの、この境目、緑と茶色の境目の、この先端ですね、にございます。さあ、じゃあ残りあと2つですね。さあ、続いてはこちら。これどこかというと、周り見てわかると思います。風車のあるとこ、ボールタウンですね。ボールタウンのポケモンセンターのところから飛んで、崖で登って、ここに到着します。さあ、残り一つですね。じゃあ、抜いていきましょう。さあ、ちゅうことで、ラストのね、杭です。こちらがラストとなります。場所はですね、わかった方多いと思うんですけれども、この学校を出て、左、川沿いにですね、沿っていって、で、このなんかよくわかんない、ウーパーとかがいそうな、干からびた泥の汚いところ、行って、で、ちょうどこのこう、行くところ、このなんか、ここ、ここです、にございます。じゃあ、ラスト抜きます。はい、抜けました。よし。はい。これで言うんですよ。で、祠っていうのはこれどこかっていうことなんですけれども、こっからね、飛び降ります。普通に飛び降りるだけ。ありました。ここにございます。ということで今回はですね、紫色の杭の場所をご紹介いたしました。ご視聴ありがとうございました。